そう、私がクイーンベリルだ。Der Escape-Knopf fehlt. Der Escape-Knopf. 救済の一手、決まる。ポケモントレーナーとしての修行を続けているシナリエセアキペシャワンさん。雨降りの空もいいけど、雨上がりの空もいいわね。Schnell Start! 一応今仮でメビウスを仕切ってる半間だ。どうも恐縮です、青葉です。リルリルフェアリル。これで最後。任務完了。知る